じゃあ今から焚き火やるからね。じゃあ焚き火。ボヘ。あ、じゃあこっちおいで。こっち来て。煙が落ち着くまで。まず。よし。あーちゃんを煙から避難させたかな。すっげえな煙だな。ちょっと待ってて。これ持ってきたこれ。お、着いた。トラブルです。
昨日は元栖湖で今日は最後だもんな。聞いてる？後でルーシー来るよ。モコちゃんも来るよ。嬉しくてしょうがないだろ。おいしい。おいしい。焚き火久しぶりだね。うん。おお。ここに来ていい？お父さんね、世の中に好きなものが3つあるんだけど、1つはね、聞いてる？ね、1つはね、焚き火。この炎がいいんだよね。もう1つがね、水の音、波の音とかね、湖の波打ち際とかね、川のせせらぎとかね、あともう1つは星空かな。結構ロマンチストなんだよね。この3つがあれば幸せだな。となるとやっぱりアウトドアなんだよな。今日は幸せだな。焚き火ができて、ルーシーが来て、モコちゃんが来て、明日遊べるから。団子うめえ。大ちゃん出かけると褒められるよな、いろんな人にな。いい子だねって。聞いてる？もしもし？まあ使えてるよね。やっぱりね、座っちゃおう。犬を飼った以上はちゃんと責任持ってしつけをしないといろんなところに出かけられないし、出かけた先でいろんな人に迷惑かけるから、吠えたり飛びついたり突進したり、人が突進したり吠えてるわけじゃないから、牙を持った獣がね突進したり吠えたり飛びついたりするわけだから、周りの人から見たら怖いわけなんだよね。それを注意しなかったり平気でいるっていうのはどうかなと思うな。先週は3泊4日、今週は2泊3日で富士五湖に来てるけど、まあいろんな犬いるな。突進してくる犬、吠え狂ってる犬いっぱいいるような、飛びついてくる犬とか。でもそれに対して飼い主さんが何もしないっていうのが問題なんだよな。ライター落っことしちゃった。犬が悪いわけじゃ、あいちー、犬が悪いわけじゃなくて人間が全部悪いんだからな。どう思うよ。まあ犬も飼い主を選べないからな。お前も選べねえからな。こんなに遊んでばっかりの飼い主なんかお前疲れて嫌だろ。今日もぐったりしてるもんな。よいしょ。カインズの焚き火だよ、カインズの焚き火。カインズさんいつもありがとうございます。気持ちはこもってないって。よいしょ。じゃあマッコリです。でもこんだけ遊んでるけど、日曜日はちゃんと仕事するからね。教室ね。教室もさ、今コロナであんまりね、会員さん来れない状態だからね、来てくださいとは言えないし。ね。なんだろう、焚き火何年ぶり？
おい、だからそうやるからさ、こんがらがるんじゃんよ。あ、スリーウェイのやつですか？やめてくれる？AC と100と、本当に。団子食うから。団子三兄弟。あ、団子焼いてみようか。どうよ。25リッター。もうちょっとあると。あっち。あっち。ちちち。あっち。無理っす。あっち。やけどした。うん。うん。いいね、焚き火。湖の音もちょろっとするしね。今日は星が出てないけどね。うん、おいしい。あ、じゃあもう疲れたろ。うん。でも今回の車中泊仕様もサンシェードダメだな。すぐ外れちゃうな。マジックテープでやってもな。マジックテープ追加して買ったのにな。あーちゃんがハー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 するから窓開けなくちゃいけないから、窓開ける仕様にサンシェードをしたんだよ。それダメなんだよ。でも今回扇風機持ってきてよかったな。扇風機な。あれ涼しいよな。あーちゃんに風が当たってんだけど、車内の空気が循環するから結構涼しかったよ。団子うまいな。みたらし最高だろ。ごま好きだけどごまだれはちょっとしつこいもんな。うん。ああ、普通じゃん。うん。いいこと思いついた。で、これも焼いちゃおうよ。ほり。うん。ちょっと団子切る。団子切け。タバコ。マッコリ。おいや。夏で焚き火なんか暑いけど気持ちいいよね。今日はマッコリ3本目です。あ、マッコリこの上に置こう。汚れちゃうから。もう汚れてるよ。よいしょ。冷蔵庫に入れられないよこれ絶対。あと拭こう。タバコやべえ、足りるかな。よいしょ。燃えろよタバコ。よいしょ。あ、やべえ。
今度こっちだ。じゃあこっち。こっちこっち。こっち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 。はい。まず、はい。暑いからアップ。暑いからアップ。よいしょ。やべえ。火が骸骨になってきた。習ってるんですか。だから10分。要は2分の1。だから全ては出たり。そうなん。これに新聞が来るんだったっけ。もう本当は正規から12.7。そう。測ってもなんか中途半端。13ってだから12.7が下こいつ13ですけど、2分の1。苦しい。苦しい苦しい。こっちがいいや。涙が出てきた。涙が出てきた。なんだろうこれ。中途半端に思うんですけど。じゃあ可愛いね。それ。なんか焚き火で一本動画撮るなんつって無理だよな。ちょっと待ってな。ちょっと待って、そのままそのまま。ここは大丈夫か。この後が向いてるだけだ。じゃあ明日も遅くぞ。向こうからやっぱり輸入した時の合わせて日本でやりますよね。で60で関東の方はドイツから輸入したんですよ。いいね。焚き火。時間がゆっくりと過ぎてね。そうか。じゃあちょっと待って。お父さんあっちに行ったのか。いいんだな。お父さんここ来るわ。ここ。よいしょ。ここ来るわ。お父さんなんか映んなくていいからどうせ。どうせさ。よいしょ。よいしょ。いいね。この炎。よいしょ。しばらく沈黙でもいいんじゃないか、じゃあ。なあ。
あ、星が見えた。お、綺麗だ。ああ、明日晴れるといいね。そしてまあこれはいね。疲れた。疲れた。やっぱりさ、焚き火は誰かと話しながらやらないとつまんないよね。昔はよく息子と酒を飲みながら、焚き火を見ながら酒飲んだんだけどね。焚き火は人恋しくなるね。よいしょ。全部燃やしちゃおう。それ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 、よいしょ。これで終わり。10時半までには焚き火を終えないとね。10時半だったら仮眠しよう。そうしよう。